普通の道から行きます。1号路。なんか強い音聞こえたよね。あれ、花火とかの音じゃないよね。なんか…イノシシかな。イノシシかな。イノシシか。クマみたいな声。クマか。ちょっとやばい声だ。すげえ音聞こえてるね。怖かった。やばい。ちょっとこの足すくんじゃって。恐怖で。まああんな声聞こえたらね。何あれ。やばい。今なんかそこ多分あの池にそんな気したんだよ。だってほらあそこの家の辺からさ見せてくれた。まあね。アライグマでした。はいはい。すごい足が震えちゃって。へ。うまく歩けない。立ってよ。あいいよ。なんかいるなんかいるなんかいる。え何？ピョンピョンしてる。うんバッタ。コオロギさんでした。あカエルかな？かわいい。いや違うバッタバッタ。バッタか。ね、多分音入ってると思うこれ。ブォー、なんかバイオハザードの G みたいな声だった。どこに来るか分かんなかったけど。ブォー。ダメだ、私学生団体に会えるのあったら多分冷静に無理だわ。もう一回に落ちるかもしれない。ちょっと怖かったね。あ、もう怖いけど大丈夫。はい、というわけでここのなんだろう。ちょっと待って、本当に怖かったんだけど。今ね、ここです。ここここ。こっから本当はね足がすくんで動かなくなった。あちょっと待って足が震えてる今。こっからこう来てますね。ここ行こうかなと思ったんだけど変な生物いたんで。いやじゃあそっちだって深いもん山がこの中では。あこれ携帯ひび入っちゃったかな。あごめん上の方だ。よかったよかった。あいやいいよいいよここ携帯にひびよりも命が大事。多分これ多分このひび上の川の方だと思う。とりあえず行こうか。何にせよ。日汗かいた。ごめんね、なんか一人で超ピンクとか言っちゃった。死んじゃうのあるね。無理だね、あれ冷静にまた言おう。あ、でかっ。こんにちは、ごめんね。眩しいよって。この道長いから。帰りたい。もう1号なんか気持ちまだ安心感だね。まあ1号だからって言って出ない保証ゼロだけど、うん、やばかった。序盤っていうかまだ入りたてであれでよかったけど中盤ら辺であれだったらちょっともうやばかった。死んでたかも、ね、なんかバイハザードじゃないかね。バイハザードじゃない。何あの声、うん、ゾンビだったよ。ほんと声ゾンビだった。今日ぶっかけてきてたらどうしようかと思ったもん。うー多分無理だよ。でも夜っていや水筒物そこまで見えないよね。まあおそらくはだから助かったのかな。さっき分かんない。どこにいたんだろう。光当たってなくてよかったね。まあねてか実は動画で見たら足とかずってたりはしない。これでクマだったら
れもここまで来た。あ、これまだまだ。あれ？でも、あ、いいのか、ここか。でもこれで折り返しで終わりか。うん、こっから投げんだ。こっから投げんだよ。足がすくんじゃって怖いんだけど。客席注意だよ。もうお化けの方がまだ可愛いわ。行こう。怖いから行こう。動かないんだよ足がうまく。さすがにおんぶはできない。サワ、うん、さんいねえか。いやいや、でもこうやって登山してればそういうこともいずれ出会うでしょうっていうことでね。声がマジ怖い。聞こえたもんね。なんだよ、お互いに聞こえたから多分本物なんだ。いや本物だって、もう花火さっきはでさ、開幕シーンを見えるなんてキャッキャしてたどころじゃねえよ。いや良かった。でもやっぱ今日なんか嫌だったんだよね、この時間だったし。暑い。帰ろう。でも運がいいよ、入りたてだったからまだ。何でもいいけど帰りたい。またドリーミーで撮っていこう。イノシシじゃないんだよ。車の中で聞いてみる、あの鳴き声。ちょっと結構ブルブルブルって言ってたから暗くなったのかな、マジで。うん、暗いからさ、相手もさ、そこまで見えてないから追っかけてこなかったのかな。結構近いよな、あれ。あ、一撃食らってなくてよかったね。何かわかんないけど、うん、あれ雲だったのかもしれないね。にしても暑い。早く帰ろうぜ。これ投げんだぞ。投げんだぞ、この道。あの鳴き声、何と同じ？ああ。あれ一緒に、あ、行ったやつか。これまだあったっけ？まだあるね。そうだ、なんか網だくじっぽくなんだよ。あまあね。あれ？これこの砂利の道あったっけ？あったか。まあね。あれもバイオハザードだよ、マジで。鳴き声って聞いたことないから、どっちかわかんない。あの鳴き声もどう頑張って聞いてもバイオハザードだよ。おぉ、なんだわって。あ、マジか。夜、やはり山は、夜はよくね。真っ暗の山は危ない。山屋でも怖かったっていう。天発とかできるとすごいなって思う。怖くて無理なんだよ。でも一回やってみたいなと思うけど。でも犬連れてる人だと大変そうですからね。うん、夏は雲取山が制覇してるんだね。コミットして。なんかもう花火は怖かった。まあね。で、まだか。でもなんかそろそろ終わりそう。うん、網だくじっぽくなるんだよ。
っと足が正常に戻った。よかったよかった。多分本物見たら腰抜かして動けなくなるかもしれない。いや俺も無理だな、さすがに。本物は無理だな。しかもこんな夜だから動きづらいし、まあ、そう夜だったから多分恐怖が相まってより倍になっただけだと思うけど、うん、ちょっともう一回車の中で聞きたいね、うん、どういう、いや結構やばい鳴き声してたけど、バイオハザードしか思ってない、グルグルグルって言ってるのすごいかったけど、うん、あ怖っ、近道ゾーンから、まあいいや、熱い、うん、駐車場しか空いてないし、うん、なんかじゃあいいやっていう、じゃあそこのトイレ使おうみたいな、ね、俺もその感じ、あーマジ、もう後ろから追っかけられたらどうしようかと思った正直、まあでもここを人いるから大事だと思ってた、よかった、撃墜アイテムとか何も持ってねえしな、アルコールスプレーぐらいしかないよ、ここが本当ミシュランさんの人多い登山道で、人を使って登山道だったら多分あんな時間に来ないよ、まあ、あんな普通に考えて多分行かない、最悪だからここで帰れるっていうルートだから高尾山行くだけでっていうところで、登山道だったら早い時間に行くわ、どこだろう、結構長いね、よかった君が無事でよかったこれ超明るいよとかってガキだよって言うことで動揺して私あの崖落ちなくてよかったわ、うん、何なんだろうあれ、もう一回ちょっと車でよく来たいな、花火の音だったらいいですけどね、いや花火の音じゃない、花火の音じゃないの、花火の音ではねえな、さっきだって花火の音延期出てるけどあの音と違うもんね、うん、超至近距離だったもんねあの音、うん、うわ何だったんだろうな、まあ、鳴き声だけで遭遇しなかっただけ、遭遇っていうか姿見えなかっただけマシだったのかな、怖かった、どんなにあれでももうねこのいう時間になっちゃったらここにしようね、うん、約束ね、うん、いやいや、さすがに怖い、今まで言ってたけどね、いやもうなんかダメになった、私は今日もね、じゃあレモンブルなのいや、あれを買ったところでそれに遭遇したら意味ないじゃん、いや、じゃああれ欲しいなって、あ、来た、アミナゾーン、あともうちょい、なんかいたのかと思ってた、ね、いやいや、あとここまで来りゃあともうちょいで、なるほど、今日はあれ余地だ、余地っていうか、あれは気をつけろってサインだったのかしら、もしかして、あの平田クワガタのあの姿、うん、ああ、そういうことか、あ、平田クワガタだったわ、あれ平田じゃないの、結構レアなクワガタじゃん、あのクワガタのあの状態を遭遇したじゃん、行き合わなかったのに帰りっていうあの時間帯、そういうことか、あ、ごめん気持ちだった、サワさんかと思った、この辺サワさんあ、いるか、うん、でもねえだろな、もうあの時はほら人少なかった、いなかったからね、そういうことだったんだ、あれ、ああいう余地ってこと、自然からのなんかダメだよっていう、うん、やめてきなさいっていう娘だったんだ、よかった、ボールだ、よかった、生きた心地しやがったさっきまで、本当にドリーミーで、オールドリーミーで行こう、これ真っ暗で何か分かんないもん、無駄な冷や汗かいてた、まあね、しょうがないと思う、これはよし、じゃ あよかった、こっからはまあいい、あそこマジで気になるね、何の声だったんでしょうね、ちょっと怖かった、いや私非常に怖かった、これどうしよっか、靴洗う今日いっか、今日は、うん、まあどっちもか、うん、ちょっとだけ、うん、ちょっとだけ洗って、さすがに山入ってるから、うん、ここだけ明るいけどあそこまた暗いんでライトつけていこう、あーやっとだか安心ね、マジで何だったんだろうあの声、怖え、
怖すぎだよ。うん、小金井。あ、マジで。飲むね。明日もらってこう。うん、明日開けてあげよう。あれ。ちょっと待って。ここまで来ればさすがにもう安心感があるから。もう一列の忘れてて動揺してるが。ありがとうございました。これからは無茶をしない眺めで行きます。怖かった。独立とかだったら全然大丈夫だと思うんで、降りてる人もいるから。まあね。あ、まだ薄暗いから。うん。だから、まあ、あの時間の真っ暗っていうのは本当にダメな浅はかの考えをしてしまったね。いや、よかったよ、怪我も何もなくて。それはある。それで攻撃されてさ、山岳蹴りたいとか呼んだらさ、こんな時間に入ってお前らが悪いんだよってなるじゃん。何でも当てらんない。楽しかったっていう思い出のはずが怖かったにすり替わってんな。まあしょうがないね。いや、まあ、まあでもね、裏を返せば登山するってことはそういうことでもあるもんね。うん、そういうことに遭遇しないことはないじゃん。まあね、ゼロじゃないもんね、そういう人も。野生動物、クマに叱る。まあそれはね、そう、今まで会わなかったのが奇跡なぐらいなんじゃないと思う。まあ、鹿と遭遇したのはね、猿と鹿しにしか会ってない。あと、ライチョウか。猿あった、猿じゃねえや。鹿あったな、あそこで。山梨だっけ。まあ、そこもあるし、普通に大山行った時に鹿に会ったし。あー、あれか、寝てたやつか。うん、疲れたね、つって。私は工房山行った時にある猿の至近距離の方が一番怖かった。ほんとこの辺だったんだな。猿攻撃してくるからな、気が荒いと。そう、あの時犬連れてたからちょっと心配だった。うちの犬が何かで吠えたら多分攻撃してきた可能性は。でゲートがあっても何の意味もないじゃん、猿。木から木に飛び移るから。それは。あっち、しかし。でもあの時まだ結構そこそこ平日だけど、あそこ登山客いたからまだ、なんかすれ違った人で、なんか猿いたんで気をつけてくださいねって言って。でもあれまだ小猿だったからマジだったのかもしれない。まあ、うん、なんか子供の猿しかいなかった。親っぽいのいなかったし、あの時。暑い。あ、やっとなんか駅の方見たらちょっと安心したよ、やっと。まあね、疲れちゃった、今日は。じゃあ、多分最後のあれ辺で一番こう、ドッときたんじゃない。うん、変な冷や汗かいたもん、マジで。ちょっとこのケース買わなくちゃな。ケースっていうか、プロテクター。うん、それスマホ入れられるやつ、固定できるやつ買った方が楽かもね、うん、位置的に高いし。まあでもこれでいいけどね。いや、危ないからダメだよ。手動の方がいい。はあ、まあ何せよ、やっとここまで戻った。よし。あー、怖かった。じゃあ、ちょっともう恐怖なのマスクすんのも忘れてた。次はそこのトイレ行こうかな。本当何だったんだろうね。もう二択でしかない。つんない。文字がつんない。あらあら、ちょっと待って。